スタンレー、どうすればいいか教えてくれ。ん？なんで自分の名前を呼んでるんだ？まさか他にもスタンレーっていう名前の人がいるとか。スタンレー、あの時人弱界で死ぬべきだったのは俺だった。なぜお前の名前を語ってるのに俺はお前の魂をつなぎ止められないんだ、スタンレー。新米の俺をかばわなければあの風のない場所でお前が死ぬことはなかったのに。お前には偉大な大冒険者の肩書きがある。でもクズの俺なんかのためにもう伝説になれないなんて。これは一体どういうことだ？多分彼は本当に人弱界にたどり着いたんだろう。そこであった危機も本当のことなんだ。ただ彼と共に冒険をした仲間こそが本物の大冒険者スタンレーだったんだよ。本物のスタンレーは僕たちの知るスタンレーを助けるために死んだんだろうね。あ、じゃあこのスタンレーがスタンレーと名乗ってるのは彼がそいつの名前を盗んだから？そういうことだと思うよ。スタンレー、もう何年経った？モンドの人々がお前のことを忘れていくのが怖くて俺はあちこちでお前の話をした。俺はモンドの人々にお前を覚えていてほしい。スタンレーが人弱界にたどり着いたこと、そして偉大な冒険者であり彼が生きていると。スタンレーは死なない。なぜなら俺がスタンレーだからだ。俺がスタンレーだから。すまないスタンレー、俺も年を取った、年を取ったんだ、はあ、お前たちいつまで盗み聞きしてるつもりだ。まずい、気づかれた。行け、何も聞かないでくれ。一人にしてくれ。でも行け。二度は言わんぞ。よくし、ウェンディ、それとパイモ、よかった。みんなここにいたのか。あちこち探したよ。お礼を言いに来たんだ。君たちが剣と盾を探してくれたおかげで両親がやっと認めてくれてね。おや、それは本当かい？本当さ。金を出してきらめく勇気の剣と輝く意志の盾を直すと言ってた。それは良かったね。それでジャック、君はモンドを離れてテイワット大陸を旅するのかい？いや、しばらくはモンドにいるよ。今の僕の実力じゃ遠くへ行けそうもないから。それにスタンレーさんの話をもっと聞きたいからさ。なんたって彼が僕の夢のきっかけだから。スタンレーさん、また酔っ払ってる。また明日、スタンレーさん、酔いが覚めたらまたお話を聞かせてくださいね。スタンレーはジャックのことが気に入ってるんだろうね。君はどう思う？ジャックならもう帰ったよ。そうか、俺の秘密を守ってくれてありがとうな。あ、急に現実を見るようになったのかい？今までの君らしくないね。俺はさっき彼を見る勇気がなかった。彼の冒険に対する情熱は何の雑念も含まれてないからな。俺は疲弊した嘘つきだが、あの子はまだキラキラと光を放つルーキーだ。だからこそその夢を壊しちゃいけない。嘘つきってこともないだろ。だってスタンレーの冒険や経歴は全て本物だから。冒険、経歴、
おお、いいよ。実はな、今となっては冒険のこともスタンレーの記憶も、もうはっきりとは覚えてないんだ。これこそが俺の最大の秘密であり、最大の恐れ。ここ数年、俺は彼の話を伝えるために生きてきた。しかし、彼の性格、彼の人生、それら全てをほとんど覚えてないんだよ。俺が唯一忘れられないのは、彼が風のない神社界で死んだこと。そして、風が彼の魂を連れ戻せないことだ。うん、そうだね。本当のスタンレーは彼の記憶の中にある生き生きとした友達とは違う。傷だらけの戦士として彼の人生の全てを束縛してるんだ。俺は年を取ったんだ。いくら拒んでも手放してしまうことがある。俺は役立たずだ。本当に役立たずだが、冒険者はこんな形で死んではいけない。いけないんだ。ハンス・アチェボルド。なんで俺の名前を。風、神社界で求めても得られない風の音だ。俺はずっとあなたの存在を信じていた。旧友の魂、任せてくれないかい。ありがとう、バルバトス様。すまない。気持ちの整理に少し時間が必要そうだ。でも、きっと俺は大丈夫だと思う。うん、めでたしめでたし。スタンレーは本当の自分を見つけて、ジャックも自立できた。おめでたいことがたくさんあったら、祝杯をあげてお祝いしないとね。このままこの酒場で飲む気か。ここのお酒は高すぎるからね。それにジャックがくれるって言ったお酒がまだでしょ。報酬に貴重な名酒をくれるって言ったのを覚えてるかい。僕は彼からお酒をもらってくるよ。後でいつもの場所で落ち合おう。え、いつもの場所ってどこだよ。おい、待てってば。吟遊野郎。Pour moi, c'est là, mais j'en suis pas sûr.Ah merde, c'est là-bas. Ah ben oui, c'est à la place. Je suis con. Ça monte stat, mais à la place. J'aurais dû regarder ma carte.
Ah, il est tout là-haut, d'accord. Cela, on avait eu le trophée.名酒って言ってたけど、結局ただのアップルサイダーだったよ。懐かしいな。初めてここで景色を眺めた時、僕はこの姿じゃなかった。だいたい2600年くらい前かな。この世界がまだ七神の管理下に置かれていなかった時代、あの頃旧モンドは暴君が吹き起こした暴風に囲まれていて、鳥すらも行き来できなかったんだ。旧モンド？ああ、思い出したぞ。今の風流廃墟だろ、お前が前に言ってた。その通り。かつてあの高い塔を統治した風の暴君は竜巻の魔人デカラビアンだ。あの時の僕は千の風の中の一つで、神でもなく人の姿でもなかった。風の中の些細な元素の精霊、小さな天気と希望をもたらす風だったんだよ。元素の精霊？人の姿じゃなかった。あれ、原油野郎、昔はこんな感じじゃなかったのか？うん、今の僕の姿は実はあの偽物のスタンレーと同じ。友達のものを借りたんだ。僕が話す物語は旧モンドの始まり。あの暴君が治めた国で、僕はある少年と知り合った。少年はライアーをつまびき、自分の歌を探していた。しかし彼は風の壁のうちに生まれ、青空を目にしたことがない。鳥の飛ぶ姿が見たい。少年の眼差しは強く、瞳には光が宿っている。しかしその声は風の音にかき消された。なぜなら竜巻は傘下のみを受け取り、他の音を残さないから。本物の空、鳥かごの外にある詩と歌、それは戦うに値する願望ではないだろうか。だから少年は僕を誘ったんだ。僕と共に暴君を倒し、風の壁を壊そうと。少年は反抗の旗を掲げ、僕も自由を求める戦争に身を置いた。鳥かごを破る者たちは勝ち続け、真意は崩れ、旋風は乱れ、国々は震えた。荘園の中、僕たちは暴君の結末を見届け、怪人の中、僕たちは高い塔が崩れ落ちるのを見届けた。こうして新しいモンドが始まって、それから誰も王座に登ることはなかった。その後は？お前の友達、その後どうなったんだ？パイモン、その後の話が知りたいかい？当たり前だろ！もったいぶらないで早く教えてくれよな！なんで急にリンゴなんか食べたくなるんだよ！お腹が空いたんだね。仕方ないやつだな。ああ、君は賢すぎると僕はたまにそう思ってしまうよ。でも友達の間ではこういう暗黙の了解があった方がいいのかもしれないね。ビッシュ、そよ風、こういう時はいつも思い出してしまうんだ。彼から教えてもらった歌をね。飛べ飛べ飛ぶ鳥のように、僕の代わりに世界を見て、僕の代わりに高い空へ。